かわいいかわいいエリカちゃんからのプレゼント、受け取っておきなさい。これだけ大盤振る舞いすると懐が寂しいわね。今日はこのプレゼントをお渡ししますね。さあ、今日も気合を入れて冒険に出かけましょう。このスバ